鹿児島ツーリングの魅力、ここが良かった。鹿児島在住51歳、3年前バイクリターンして大型バイクに乗って3年間で鹿児島を10周、鹿児島県を周遊して約2万キロ走行したバイク好きおじさんがおすすめする鹿児島ツーリングで本当にいて良かった場所、鹿児島ツーリング神セブンをご紹介したいと思いますので、これから鹿児島ツーリングをされる方のご参考になれば幸いです。それでは早速第7位、霧島になります。霧島は天孫降臨神話でも有名な霧島連山があり、夏は避暑地、秋は紅葉で彩られ、多くの観光客が温泉、登山、観光を年間を通して多く集まる場所です。中でも芦の湯、海老の駅高原、霧島温泉郷は多くのバイカーさんが訪れるお決まりのコースです。今年はまだ暖冬でまだ走れますけども、海老の高原付近は1月から3月は凍結中です。ベストシーズンは5月から11月下旬となっています。登山好きな方は大波の池トレッキングを行ったり、また外国人にも人気な霧島神宮にご参拝されたりと、いろんな角度で景色を堪能できる場所でもあります。絶対に外せないのが道の駅神話の里公園です。こちらからは桜島や霧島連山を眺望できる、まるで鹿児島全体を眺めることができる大変素晴らしい景色の場所でもあります。なのでこの道の駅霧島は絶対に外さないでくださいね。そしてここが丸尾滝です。霧島温泉が流れる滝でもあります。霧島温泉郷独特の香りや風景を眺めながらのツーリングは本当最高ですね。日本で初めての新婚旅行で行った坂本龍馬の気持ちもわかりますね。また宿泊はビジネスホテル、キャンプ場、露天風呂付きホテルなど選択肢がとても豊富です。鹿児島といったらやはり霧島温泉ですからね。そして霧島アートの森は一生の思い出に残る場所といっても過言ではないと思います。霧島に行ったらぜひとも宿泊してくださいね。第6位、北薩摩になります。鹿児島案外朝日がよく見えるところあまりないんですけども、こちらの湧水町にある魚のフライトエリアでは霧島連山を背景にとても綺麗な朝日を眺めることができます。そしてローカル線が今も走る味わい深い街並みとなっております。田園風景を眺めながら走る。そしてこちらはなんと日本名水100選に選定されている丸池湧水があります。これ個人的な意見ですけども、日本でベスト3に匹敵するとても綺麗な名水となっています。この辺りの米はとても美味しい米なんですけども、その理由がわかりますよね。湧き出る名水が米の美味しさを引き立てています。そしてこちらの地域にはバイクカフェで有名な55マイルさんなんかもありますので、ぜひ立ち寄ってほしいですね。そしてこちらには東洋のナイアガラで有名な曽木の滝があります。これは絶対一度は行くべき日本の絶景ポイントですね。季節を問わずとても綺麗な場所になるんですけども、やはり紅葉のシーズンが一番美しいと思います。ぜひおすすめです。そしてホテルはホテル R9 ザヤード、有名な女性モトブロガーのシーマさんが宿泊された場所になります。平日約6000円、朝食コーヒー付きとなっております。第5位、佐多岬になります。端っこ好きなバイカーさんの聖地でもある佐多岬、そして宇宙に近い町の内之浦宇宙観測所もある地域になります。実際に種子島宇宙観測所にも行ったことあるんですけども、この内之浦宇宙観測所では十分楽しむことができます。
ロケットとバイクを並べて写真撮れるなんて本当ここぐらいですよ。ただし入場する際はロケットが発射する前後は入場が規制されますので、事前にホームページなどでチェックされることをお勧めいたします。そして宇宙科学資料館の中に入れば、昭和当初からですね、まるで当時にタイムスリップしたかのような展示品もあって、本当ここで宇宙を想像する自分がとてもなんか童心に帰ったような気になりましたね。周囲は小高い山になってますけども、少し下の方にですね降りてくれば、この岸良海岸は中でも大変美しい海岸になっております。地図で見ると結構近く感じますけども、佐多岬まではかなり距離がありますので、時間には十分気をつけてですね、余裕を持って走ることをお勧めします。そしてこのモニュメント撮影はかなり混み合いますので、できれば午前中がおすすめですね。そして佐多岬到着したら無料でいただける証明書をまずもらいましょう。これ無料でもらえるというのはすごく嬉しいですよね。本当これはお金では買えない喜びと達成感を味わうことができます。そしてこちらからはもっと南のですね、鹿児島の離島を種子島、馬毛島、屋久島も天気の方が良ければ見渡すことができます。ぜひこの鹿児島の最南端佐多岬に出かけてみてはいかがでしょうか。ただしこの周辺はおすすめできるホテルはございませんので、まずここを見たら素早く鹿児島方面に移動することをおすすめいたします。第4位、長島町になります。こちらは熊本県の天草と隣り合わせの場所になります。渦潮が有名な黒瀬戸大橋を渡って日本有形100選にも選ばれている場所になります。コツとしたら海側をですね、左側に眺めて回るのがポイントですね。見てください、このエメラルドグリーンの海を。天候の方が良ければさらに海が綺麗に見えます。ランチは女性にも大変人気な絶景テラスで、お店はストップバイというところになります。ここは絶対行った方がいいですね。眺める海の景色は沖縄よりも沖縄です。長島町を観光などを周遊するには約半日ぐらいですね、時間を見ておいた方がいいと思います。いろんな観光スポットがあります。こちらは道の駅長島ポテトハウス。ここでも海鮮料理が大変人気となっておりますので、こちらもおすすめですね。よく有名な元ブロガーさんが素通りされますけど、これ絶対もったいないですよ。ここは絶対1日観光してくださいよ。大変食事もですね、美味しいです。そして食事にまず迷うならここですね、長島大陸市場。ここのブリを絶対食べてください。めちゃめちゃ美味しいです。これ一度食べればやみつきになっちゃいますよ。大切なことなので何度も言います。この長島は絶対素通りしないでくださいね。何人もの元ブロガーさんが素通りをして後悔したって何度も言ってます。絶対もったいないですよ。もういろんな魚料理は豊富にあります。そしてこちらも行くべき場所ですね。空中からおしっこできる場所です。ここに行かないと長島行ったって言えません。針尾公園の空中展望所ですね。こちらからは天草諸島を眺望することもできます。そしてすぐ近くにはですね、この伊原大橋、もう大変車の通りもほとんどないんですけども、ここは絶景ビューですね。こちらの伊原大橋もおすすめです。宿泊するなら絶対ですね、このペンション開催に行ってください。こ
こすごく眺めもですねいいところで、友人知人バイク友達と行くなら絶対ですねおすすめの場所になります。夕日の方もすぐ歩いて近くのところですね眺めることもできる立地のいい場所になります。そして道の駅でですね新鮮な海鮮物を購入してきて、地元のですねこの島内限定の島娘を選んでください。これめちゃめちゃ美味しいです。そしてウニとかですね、様々その日によってですねいろいろあると思いますけども、いろんな新鮮な海鮮物ありますので、ぜひ選んでみてはいかがでしょうか。朝日もこの部屋から眺めることができるんですよ。素晴らしい大自然あふれる長島町に行ったら絶対また来たくなること間違いなしですね。第3私がおすすめするのは谷水にあるリブマックスさんですね。こちら最高でした。第2位、与論島です。鹿児島県最南端の離島与論島になります。唯一この島は自分のバイクでは行ってはないんですけども、これは本当絶対おすすめしたいですね。レンタルバイクになるんですけども、50cc と 125cc と選びますけども、これは本当スクーターで回るには最高のツーリングスポットになりました。普段バイクで乗ることはなかったんですけども、今回は奥さんと一緒にですねこのバイクをタンデムしながら島を周遊したりして楽しみました。若い頃結婚する前ですねタンデムしてたことを思い出しながら、このミコノストを走るときはですね本当たまらなかったですね。昭和世代の方ですとハネムーン旅行ではこの与論島が多かったという話を聞いたことありますね。
ここはツーリングしててどこも絶景のポイントになりました。とにかく海がやばいです。観光客も結構宮古島なんかに比べると相当少なくて、バイクもですね走りやすかったです。島を周遊したりですね、レンタルバイクが一番おすすめなんですけども、物価も安いと。でホテルもラグジュアリーなグレードの高いものから財布に優しいホテルもいろいろとあったりして、見どころもですねたくさんある場所になります。ですぐ隣には沖縄を選ぶとか、沖縄もですね見えたりして、とにかくこの海が綺麗なんですよ。普段は意識してみない自然の美しさにとても感動しましたね。日常の本当生活のストレスから解放されてですね、開放感たっぷりのツーリングを楽しむことができました。そして夜にはですね、当然この食事もですね大変物価もお安めのですねお値段で、とても美味しい料理も堪能することができます。そしてなんといっても朝日は大パノラマで、この海岸線からですね朝日も眺めることもできます。そしてこの水田海岸に行くとウミガメも見ることもできると。ここはツーリング以外でも観光レジャーは本当最高です。しかもこの幻の由比ヶ浜を見に行くタイミングで行くのもベストではないかなと思います。朝日と夕日と食事と海と、個人的には宮古島よりもおすすめできる島になります。与論島は本当最高です。沖縄の辺戸岬も見えることができて最高です。ぜひ行ってみてはいかがでしょうか。第1位、甑島になります。こちらは鹿児島県薩摩川内市にある離島甑島になります。フェリーでわずか1時間で着くことができる島になります。私だいたい5回ほど行ったんですけども、何回行ってもですねまたすぐ来たくなる島です。宿泊施設もいろいろあって、富士屋ホステルさんや露天風呂もあったりするホテル甑島シーマカンさんとか、様々いろんなホテルがチョイスできます。海鮮物も当然ですね豊富で、食材もとても美味しい街並みになっています。で地元のこの焼酎ですね、鹿児島名物の焼酎を堪能しながら生の鹿児島をリアルにですね味わうことができます。そして朝日を見るのが壮大でしたね。このトンボロビューから見える朝日は一度見たら一生忘れることのできない大変素晴らしいスポットになること間違いないと思います。この引きで見る鹿児島、桜島、霧島連山も遠目で見ることできるんですけども、鹿児島の壮大さ、鹿児島の広さを肌で感じることも当然できます。見てください。このエメラルドグリーンに彩られた甑島、
この島には大きく3つの橋があります。古式大明神橋さんですね。かのこ大橋、ここは7月から8月はかのこ花が見頃になるということで、個人的には7月8月もですね、一番本当は綺麗なんじゃないかなと思います。そして最大の橋ですね、公式大橋です。いろんな橋今まで行ったことありますけども、この橋はどの橋よりも壮大で一番感動しましたね。角島、宮古島の伊良部大橋もありますけども、ここは格別です。ぜひこの橋を渡るだけでも絶対損はないと思いますね。この古式ブルーに囲まれた古式島はこんなナポレオン岩ですね。ほんとリアルにナポレオンもいます。古式島はできれば2泊3日ぐらいで行くのがベストだと思いますね。手打ち浜になります。釣りバカ日誌の映画のロケ地としても使われた場所になります。島時間が流れていました。いかがだったでしょうか。古式島、古式島最高でした。皆様のコメントお待ちしてます。ぜひこの期間にチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。またの機会につよぽんチャンネルどうぞよろしくお願いします。それでは。